皆さんこんにちは、キャスダイス TV の小林です。原田です。はい、今回はですね、はい、皆さん大好き参考の企画シリーズということで、はい、今回はこちらですね、ドン、はい、速読英単語、ね、Z 会さんから出ている、はい、まあ、超有名な本なんですが、はい、まあ、使っているよって方も、ね、はい、多いと思うんですけども、なんと、まあ、知ってる方は知ってると思うんですが、はい、今年の3月に改訂がね、はい、出されまして、なんとこういうバージョンにドン変わったんですね。大きく変わりましたね。はい、まあ、変わりましたねと言いつつね、まあ、調査してきてるのは原田君なんですけれども、はい、今回はこの2冊を比べてやろうということなんですよね。で、なんでかっていうとですね、まあ、今回、まあ、新しくなったから普通であればね、はい、まあ、良くなるはずじゃないですか。まあ、そうですね。はい、ね、ページ数も後で細かく言いますけど、うん、まあ、見てわかるかわかんないですけど、うん、ちょっと新しいが厚くなってたりもするんですが、ただ Amazon レビューを見るとですね、はい、ちょっと残念だったみたいな。あ、そうなんですね。そんな声もですね、ちょっと上がっていたりしまして、はい、いや、これはちゃんと比較したいと。で、今だったらですね、はい、今ならまだ、この昔のやつも売っていたりとか、はい、あとは中古でね、まだまだ入手が可能なので、はい、どっち使おうかなって迷ってる人、うん、ね、はい、今日の動画を見てぜひ参考にしていただければというふうに思います。はい、はい、ではまず最初に見た目とか形式の部分をやってみましょう。はい、まずは見た目ですね。今まで必修編はまあこちら青を基調にしてたんですけども、表紙見てみると新バージョン、さらに青が強調されてますね。そうね、なんかここにあったなんかこうイングリッシュみたいなねここのなんか立体映像、はい、立体画像みたいなのが全くなくなって、こう青一色みたいな感じになりましたね。はい、はい、うん、ページ数なんですけども、まあこの古い方、僕も使ってたんですけど、こちら383ページになってますね、はい。に対して新しい方がですね、459ページと結構大幅に増えてるんですよね。はい、まあ何が増えたかちょっと後でじゃあ教えてください。はい、70ページぐらい増えたんですけど、はい、ただ、ちょっとね、新バージョンを持つと、はい、まああくまでこう持ち感ですけど、うん、はい、ちょっと重いなみたいな。そうですよね、ちょっと重いですね。ここまで重いんだったら、はい、もう鉄壁いっちゃってもいいのかみたいな、はい、まあ、ちょっと内容がだいぶ違うんですけども、はい、まあでもですね、まあ、若干厚くなった感はあるよね。もともと速読英単語っていうのは、まあ、入門編と必修編と、はい、あと上級編っていうのがあるので、そうですね、まあ、それぞれ、まあ、これぐらいの厚さで、まあ3冊ぐらいですね、うん、あるっていうのはなんかイメージ的に良かったんだけど、うんうん、少し分厚いかな、確かに印象ありますね。はい、はい、内容はどうなってますか。はい、まず長文なんですけど、まあ、長文数昔僕も使ってたんですけど、まあ、70長文と変化はないんですね、うん、扱ってる長文にちょっと変化がありまして、はい、使っていた人は分かると思うんですけど、例えば旧バージョンにありました、まあ、アガサ・クリスティの失踪であったりとか、はい、何十回も読んだなこの文章僕もバックグラウンドミュージックの効果、はいはいはい、インターネット情報の真偽などガンの女の子ですね、まあ、ブログがありまして、うん、まあ、結局その女の子に実在しなかったというような文章だと思うんですけど、うん、これらのまあ新バージョンになるとこちらが消されてましてね、はい、新しくですね、まあ、AI についてであったりとか、まあ、テクノロジーは人の職を奪うかなど、まあ、全部で16長文が入れ替わったというような形になってますね。はいはい、まあ、新しいですね、やっぱ時代に合わせて、はい、おそらくその AI とかテクノロジーの、うんうん、まあ、取材っていうのが増えてるんです、うん、やっぱ入試問題、まあ、僕もね毎年全ての入試問題見てるわけじゃないけど、はい、やっぱりあの有名大学とか一定の大学以上の問題を見ていると、うん、やっぱテクノロジー系のものとかね、うんうん、AI でも増えているので、はい、まあ、ちょっとした、ね、背景知識とかってことに配慮して、はい、まあ、新しくしているっていうのはあるのかなというふうに思いますね。はい、あとは、まあ、テーマ的にもそういう新しいという意味ではね、はい、まあ、こういうものに触れておくことは決して悪くはないんじゃないかなという印象があります。はい、単語に関してなんですけど、まあ速読英単語、まあ、投資番号ついてたと思うんですね。ありますね。まあ、その投資番号だけで見ると、はい、まあ、昔のバージョンですと1915ありました、うん、そうですね、に対して今回の新バージョンは1945と、まあ、単語増加してるんですけども、まあ、ページに比べてそんなに増加はしてないのかなっていう印象ですね。そうですね、ページがちょっと増えてる割にはって感じですね。はい、はい、昔のの最後はエニーモアでしたね。はい、今回は、はい、今回なんでしょうね今回ちょっと見てみましょう。はい、今回は、1945番、そうですね、1945番なので、このあ、そうか、最後にだから読解の解説の文章があるから、ね、一番最後があれではないんだ。はい、はい、シェッドですね。あの変わりましたね。SHED のシェッドですね。はい、はい、光を当てるとかそういうやつですね。はい、はい、すいません余談でしたが、はい、はい、実際では、まあ、はい、この2つを比較して、はい、まあ、Amazon レビューですね、最初と言ったんですけど、うん、はい、どうなってるのかですね、ちょっと調べてきてもらいました。はいはい、Amazon レビュー、まあ、まずは星ですよね、うん、まあ、分かりやすい星がついてると思うんですけど、はい、カスタマーレビュー見てみますと旧バージョンがですね
星が 4.1 と、はい、まあ、結構高評価なんですね。に対して新しいバージョンが 3.5 と、はい、ちょっと新しい方やや劣勢かなというような印象ですね。うん、そうですね、はい、なんかレビューの内容とかどうでした？はい、新しいバージョンにまあ寄せられてたレビューですと、まあ、プラスの評価からまずは説明していきます。うん、一つは長文に問題がついたというようなレビューがありました。新バージョンはまあ新たに各長文に内容に関する問題が1文ずつ加えられたんですね。長文の上にね、はい、ペッと入ってる問題のパターンは、まあ、単語の選択肢であったり、まあ、抜き出しのいずれかになってるんですけど、うん、質問は全て英語というような形になっております。はいはい、まあ、一応問題なんですけども、はい、まあ、ざっくり内容のまあクイズみたいな感じなので、はいはい、まあ、勉強になるというよりはですね、はい、まあ、ちょっと暇つぶしとかね、ちょっとこう目を休めるみたいな、そういう印象で使うのかなというイメージです。はい、次に英文解説がついたというようなレビューがありましたね。はい、まあ、370ページ過ぎぐらいからずっとね、はい、50ページぐらいかな、あの解説が、ね、結構ありますね。60ページぐらいあるかな、はい、うん、ありますね。はい、まあ、こちら結構もうそのレビューの中で好評だったんですけど、まあ、末に加えられた先ほどおっしゃっていた英文解説ですね。うん、まあ、受験生時代僕もね、こんな解説あったらいいなとは思ってたんで、うんうん、まあ、結構羨ましいなっていうのはあるんですけども、はい、まあ、さらに今時といいますか、まあ、解説動画も一応 QR コードで用意されてるらしくてですね、はいはいはい、そこが新たな点かなと思いますね。確かにね、そこはすごくいいと思いますよね。はい、まあ、全部の文章を解説しているというわけではないんですが、はい、ちょっと読みづらいだろうなと想定される文章に関して、うんうんうん、まあ、結構構文をね、比較的丁寧に取っているというのがあります。はい、あとはちょっと中身見せられないんですけど、ちゃんと SVOC が振られていて、はい、うん、あの例えばここのね、先行詞がこれだよとか、うんうんうん、接続詞バットでこう接続してるよみたいな、はい、まあ、そういうのが図式化されて、まあ、書いてあるので、うん、まあ、非常にこう、なんていうかな、ビジュアル的に読みやすいのかなというふうな感じです。はい、で動画について言いますと、はい、まあ、末尾にある英文解説と同じことを基本的にはまあ言っているので、はい、まあ、本を見てちょっと分かりづらいなって人は見てもいいと思うんですけど、うんうん、まあ、あの本見て分かる人はわざわざその視聴しなくてもいいのかなという印象です。はいはい、じゃあ続いて今回このカスタマーレビューがちょっと下がったというような点で、はい、マイナスの評価を少し見ていこうと思います。はい、まず一つは長文ページが見にくくなったというような、うん、あのレビューがありました。まあ、ちょっと実際見てみますと、はい、あのこの長文ページのデザインは大きくは変わってないんですね。うん、ただ重要単語に、まあ、下線と番号が振ってあるので、それで少しちょっと見にくい感があるのかなというような印象ですね。そうですね、はい、ちょっと長文というよりはなんか解説書になったイメージがあるのと、あとまあそうですね、フォントとかは変わってないんですけど、うんうん、どうですかね、ちょっとこう文字が細くなったような、あ、そうかもしれないですね、もう若干ですけどね、はい、印象はありますね。はい、まあ、ちょっともしかしたら Z 会さんとしては、はい、この方が下線があった方がこう隠したりとかして、うんうん、はい、やりやすいっていうふうに思ったのかもしれないですね。うん、はい、うん、次にはあの長文ページの、まあ、チェックというような項目がなくなったっていうようなレビューがありましたね。うんうんうん、はい、旧バージョンの方には、まあ、単語ページで扱わない単語や、まあ、熟語を長文ページの下の方にですね、はい、あのチェックというような形で掲載してたんですけども、こちらが新バージョンではなくなっているようなんですね。うん、はい、まあ、まあ旧バージョンを見てみると、はい、まあ、結構重要な単語も多いんですよ。今適当にパッて開いたんだけど、うんうん、さっきのアレルギー、あ、さっきじゃないか、アレルギーが増加する背景のところとね、はい、例えばインファクトとかさ、Be true of とかね、うんうんうん、まあ、結構その、まあ、出ますよね絶対、はい、ね、あと however、まあ、however 知らない人いないかもしれないけど、これやれちゃうね、はい、とか、まあ、ジェネティックスとかね、うんうんうん、結構そういう単語が載っていたりして、うん、僕がね生徒さんにこれやるんだったら、うん、必ずチェックのとこも全部覚えてると、うんうんうん、いうふうに言うぐらいなので、はい、それがなくなったのはちょっともったいないかなという印象がありますね。うんうんうん、ただ一応ですね、はい、英文解説のところにはそのまま解説されてるんですけど、やっぱり下についてた方が分かりやすいかなという、うん、めんどくさいですね、うん、そういう印象はありますね。はい、はい、次これあの実際のレビューにはなくて僕がちょっと思ったものなんですけど、はい、まとめてチェックの項目が少し減ったかなっていうような印象なんですよね。なるほどね。はい、まあ、これはまあ2つを見比べてて思ったんですけど、うん、まとめてチェックの項目がまあ結構ですね、うん、減ったかなという印象がありますね。まあ長文に関係なくジャンルごとに単語をまとめてる項目なんですけど、うん、旧バージョンの方で39種類あったんですけど、新しいバージョンで12種類とちょっと結構減ってしまったので、そこもったいないかなという、ね、そこは確かもったいないですね。はい、まとめてチェックもあの多分映らないと思うからやけど、はい、こうやってね赤シートでできるようになってるんで、うんうん、はい、まあ、これはねあった方がいいんじゃないかな。そうですよね、結構あの基本的に使う単語もね、はい、結構ここに出てるので、うん、まあチェックできた方がいいのかなっていうイメージはありますね。はい、はい、というわけでですね、原田君に、はい、まあ旧版の速読英単語と、はい、新版の新しい改訂版の速読英単語の、はい、比較をしていただきました。まあ実際ですね、はい、
まあ、どっちがいいのかと、はいはいはい、いうのはまあ難しいんですが、はいですね、原田君だったらどっちかいます、はい、やっぱり僕愛着あるんで昔の方が好きなんですよね。まあまあまあ、もうね、はい、昔使ってたらね、はいはい、これから使う人だったらどっち選んだ方がいいかな。そうですね、まあ、英文解説に関しては正直自分でもちょっとできるんではないかっていうところはあると思うので、うん、そうですね、そういう点ではやっぱり昔のバージョンの方がちょっと使い勝手はいいのかなっていう、まあ、僕の意見ですね。そうですね、はい、僕もですね、英文解説の概念はいいんですけど、はいはい、やっぱり速読英単語をなぜ使うかっていう目的ですよね、うんうんうん、はい、基本的にはやっぱり単語帳だと思うんですよ、うんうん、単語帳なんだけど、はい、これでゼロから覚えるというよりは、はい、多分この単語を大体まあ半分とかですね、うんうん、それぐらいは知っているんだけれども、うん、そこにもうちょっとちゃんとね単語を積み上げたい、かつそれをね、まあ、英文読みながら音読教材とかとして使いたいっていうイメージで、ここに出てくる構文を全然取れない状態の人はやるべき本これじゃないんですよ。そうなんですよ、もうちょっと英文解釈とかだったら文法とかそっちをやんなきゃいけないので、そういう意味ではやっぱり僕も Q バージョンを推したいかなという印象が強いです。ただ、まあ、あのジャンルですよね、長文のジャンルで言ったら AI とかシステムとかが入ってるので、まああのもっとできると、だから速読英単語で単語を勉強するというよりは、はい、こうなんか1ページに1個、はい、そのまあお題があってですね、はい、まあ、その長文を音読する教材として使いたいよと、うん、だから単語とかはもうね、もう8割ぐらい分かっちゃってるよって人は、うんうん、まあ、こっちでもいいんじゃないかなというふうには思うんですが、はい、なのただそれ多分これを使う人はあまりいないんですよ。そうですね、うん、悪くないんだけどね、はい、これを使う人はあまりいないので、であればねちょっとこっちを入手していただいた方が、うん、多くの方にとってはメリットが大きいのかなという印象がございます。はい、というわけでですね、本日はまあセキララにこの、ね、はい、2つの参考書、まあ同じ参考書なんですが比較をさせていただきました。まあ、これからもですね、いろんな参考書を比較していきたいと思いますので、はい、ぜひ動画をご覧いただければと思います。はい、最後になりますが、チャンネル登録まだされてない方はぜひチャンネル登録お願いいたします。まあ、ツイッター僕やっておりますので、概要欄からツイッターのフォローをお願いいたします。それでは本日の動画は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。